県立学校の皆さん、こんにちは。私は三重県立津高等学校の学校を指導している井戸本です。よろしくお願いします。今回学校に来ることができず家で頑張っている県立学校の皆さんに本の楽しさを知ってもらい、家での楽しみの一つにしてもらいたいと思ってこの動画を作ることにしました。タイトルの本すすめには、本を進めるという意味と、本を読んで前に進もうという2つの意味を込めています。三重県の学校図書館で働いている学校司書のみんなで何回か本を紹介していきます。今まであまり本を読んでいないという人も、ぜひこの機会に本を読んでもらえたらと思います。さて、第1回ですので、今回は最初になぜ今本なのかということをお話したいと思います。いきなりですが、出口春明さんという方を知っていますか？三重県の三杉村、今の津市三杉町の出身の方です。三杉町はここですね。高校は三重県立上野高校を卒業されています。上野高校の皆さん、先輩であるこの方知っていましたか？この方すごい方なんです。京都大学卒業後、日本生命保険相互会社に入社。2008年60歳でライフネット生命保険株式会社を開業されました。ライフネット生命というと、皆さんは厚切りジェイソンさんの CM で知っているかもしれませんね。この会社は戦後初の独立系生命保険会社、すごいことなんです。2018年に立命館アジア太平洋大学の学長になられました。出口さんは無類の本好きとして知られていて、本もたくさん出されています。哲学と宗教全史はベストセラーになっています。出口さんを現代の死の巨人と呼ぶ人もいます。その出口さんはこう言っています。たくさんの人に会い、たくさん本を読み、多くの旅を重ねる。人間は人、本、旅でしか賢くなれない動物だと思っている。残念ながら今現在の皆さんは、たくさんの人に会うこと、多くの旅をすること、これはできません。人と旅は新型コロナウイルスが収束した後にとっておきましょう。代わりにたくさんの本を読んでみませんか？普段以上に本に向き合える時間があると思います。将来この出口さんを驚かせるような人が、この動画を見ている人から出てきてくれると嬉しいです。では今回のおすすめ本の紹介に入ります。今回のテーマは本で旅をしてみようです。今回大事なことがあります。私たちは生徒の皆さんが、あ、その本読みたいと思った時に、その本がすぐ読めることを大事だと思っています。そうは言っても学校は休校中、町の図書館はほとんどが閉まっています。本屋さんに外出するのも避けたいところです。安心してください。今回紹介する本は、皆さんがパソコンやタブレット、スマホですぐに読める本にしました。青空文庫といって、著作権の保護が終了した作品などが集まったホームページがあります。そこで読むことのできる本を中心に紹介します。
青空文庫の使い方も一緒に紹介します。では一冊目の紹介に入ります。紹介するのは老人と海、作者はアーネスト・ミラー・ヘミングウェイさんです。あ、いきなり難しいの来たなって思っている人いませんか？それは食わず嫌いというものです。長さとしては文庫本で150ページぐらい、短めです。登場人物は老人と海、時々少年だけです。150ページもあってそれだけなのって思いますか？ですがこれで十分なんです。舞台は中米キューバ。主人公は老いた老子サンチャゴです。キューバはアメリカ合衆国の南のここにあります。サンチャゴは84日間魚が取れていません。85日目今度こそと海に出て巨大な魚に出会って老人と魚との戦いが始まります。海の描き方がとても良いです。海鳥もいればクラゲ、トビウオ、マグロ、ウミガメもいます。風が吹いて潮の流れは強いです。読んでいるとサンチャゴと一緒に小舟で海を旅している気持ちになります。さて、視力を尽くして1対1で戦うサンチャゴは姿を見たこともない魚に共感していきます。自分たちは似た者同士じゃないか。そして魚がついにその姿を現した時、私もその美しさに感動してしまいました。実は魚との戦いを終えた後にもサンチャゴは困難なことに出会います。弟子の少年、今あの少年がいてくれたらなと何度も愚痴を言います。でも自分は今一人だ、だから自分がやると自然の脅威に立ち向かっていきます。その姿勢が胸を打ちます。今私たちもウイルスという自然の脅威と戦っています。家から自由に出ることもできません。でも私たちはサンチャゴほど一人ではないと思います。老人が嘆きながらも、でも諦めないと孤軍奮闘する姿が今の私たちの心に響く、そんな作品です。本の名前は知っているけど読んだことのない人もたくさんいると思います。ぜひこの機会に読んでみてください。はい、それでは青空文庫で作品を読む方法をお伝えします。左がパソコンやタブレットの画面、右がスマホの画面となります。皆さんが使いたい機械の画面を見ていてください。まずは Google や Yahoo などのホームページの検索のページに行ってみてください。そこに、検索のところに青空文庫老人と海と入れて検索をしてみてください。検索の結果が開きます。そこで図書カード老人と海と青空文庫、図書カードと書かれた青空文庫のページをクリックしてください。図書カードが開きます。そこの作品データのところにエアソーシと書かれたボタンがあります。そこを押してみてください。そうすると老人と海のエアソーシの画面が開きます。左の方をクリックタップするとページが進みます。右の方を
クリックタップすると戻ります。さらに右上に3本線がありますが、ここを押すと設定画面を開くことができます。設定で例えば行の間を広く、フォントの文字の大きさを大きくすると、このような形で文字も大きくなります。皆さんが一番見やすい形で設定をしてみてください。次は気楽に読める短編を紹介しましょう。ゾナモシ狩り、作者は炎上塔さんです。この本は2016年の新しい作品です。別府大学が行ったイベントで創作され、青空文庫に登録されました。舞台はもちろん温泉で有名な大分県別府市です。20分もかからず読み終わることができます。別府市は九州のここにあります。ちなみに最初に紹介した出口春明さんが学長を務める立命館アジア太平洋大学はこの別府市にあります。さてどんな話かというと、とにかく笑える、そんな作品です。あまり深く考えてはいけません。ただ一部の人は笑えないかもしれません。一部の人とは愛媛県松山市の市民の方、夏目漱石の坊ちゃんが好きな方です。ちょっと心配になるほどこの2つに喧嘩を売っているように思えます。そもそもゾナモシって何っていうところもそこに絡んでいます。ちょっとした息抜きにぜひどうぞ。さて最後の本は青空文庫の本ではありません。本の名前はガイナモン松浦武四郎一代、作者は川路和歌さんです。武四郎さんは松阪市三雲町出身、今年で生誕202年になります。三雲町の松浦武四郎記念館がこの辺りにあります。北海道の名付け親として有名な武四郎さん、旅人、探検家、記録者、出版人、コレクター、一言では言い表せない才能豊かな方です。何より人としての魅力にあふれ、その魅力を描き切った作品です。物語は明治16年から始まります。この時武四郎66歳、お豊さんという娘さんが聞き手になって、武四郎さんが昔の話をする形です。とても読みやすいです。最初はただの変人の話としてツッコミを入れたり呆れたりしていたお豊さんが、だんだんと武四郎さんを尊敬していきます。私たちも一緒に武四郎さんに共感していくことができます。この作品は武四郎さんの人との関係の描写に心を配っています。ふるさとの幼馴染、滝敦氏の師匠、幕末の志士、明治の文化人たち、そしてもちろん蝦夷地、今の北海道のアイヌの人たち。武四郎さんの凄さはいつの間にか相手の立場に立っているというところです。アイヌの人と同じご飯を食べ、彼らと一緒に笑い、泣き、怒る。だからこそアイヌの人々は武四郎さんだけは自分たちのことを分かっていると慕って苦しい状況を訴えに来ます。武四郎さんは命がけでそれに応えようとします。好奇心旺盛な少年だった武四郎さんが、周囲の人と不思議な縁に影響されて、すごい人、ガイナモンになっていく。まさに人と
本と旅の人の持つ力を実感できる作品です。興味を持った人ぜひどうぞ。いかがでしたか？次回も面白い本を紹介しますので、また見てみてください。